嘘か本当かわからない。この世には明るみに出ることのない闇の噂が存在し続けている。あなたは信じきることができるだろうか。22年です。やってまいりました。すぐ皆さん、ご評価1万いただきましてありがとうございます。本日もね、素晴らしい都市伝説、都市伝説じゃねえんだけど超豆知識を教えてるだけなんですけど、はい、まあ、今日もやっていきますか。やるやる、やりましょう。でも探して思ったけど、10分もやってたらきっちりよ。あ、きっちりよ。次からはまあ5、6分でも許してくれればいいかな。いやいや、いいんですね。まあ、情報量多い方がいいかなと思って10分にして。そうですね。まあでもいっぱいあるでしょ、やっぱり。思い出せない。行かないと。年パス買って1回も行ってないから。もう意味が分かんない。いや、もう年パスは7年目ぐらいなんだけど、このクラスになってくると、あの年パスを持っていたいだけど、財布にないと落ち着かない。なんじゃそれ。そうしないとなんか、ディズニーに関われてないみたいな。これが終着点です。あ、じゃあ、早速出していきますよ。じゃあね、優勝者には年パスもらえるんです。年パス帰ってもらって。ちょっと皆さん、Today って知ってますか？今日。知らないわ、相変わらず。チケット買った時に、マップと一緒にもらえる、今日何やってるかとか書いてあるやつなんですけど。Today ね。知らねえな。これです。おー、これ、ある秘密が隠されているんで。あ、ガチガチ。はいはいはい。これは必ず隠れミッキー。正解。はい、やったー。イエーイ。まあこの Today 毎月 1,2 回変わるんですけど、もうこのどっかしらにちゃんと隠れミッキーが絶対入ってる。でも俺一瞬でこれの隠れミッキー見えた。違います。違う、違う、違う。俺が年パス持ってない時代とか、もうその時からしてたけど、行きながら探して楽しかったし、 SK のディズニー動画を見た方も得だらけの感じで返しますので、いやー、すごい。すぐ使える話ばっかり。友達と行ったらもうこれもうすぐ教えてあげて、一緒に探してみ。もう円満です。ああ、女の子と行って一緒に見てる時間でもう、うわ、最高、最高。ということで、まあ1つ目はまあまあまあジャブ。二つ目です。皆さん C 行くとき電車乗ってますよね。ああ、電車。普通の人たちって歩いて行けることを知らない、まず。なんのってめっちゃ近いんですよ。C がめっちゃ遠いイメージがあると思うので、電車ね、3駅分ですから、確か。だから絶対遠いと思うじゃないですか。実はあんま遠くなくて、普通に歩いて行ける。これね、俺めちゃくちゃ得な情報だと思ってて、自分がね、高校生とか、中学生とかの、なけなしのお小遣いで行ってる時、やっぱね、痛いんすよ。リゾートラインの切符代。確かに。400円とかするでしょ、確かに。だから見てる人たちがいると思いますけど、若めの方、もうこれ知ってれば、その浮いた800円でお土産買いますから。確かに。これすごくないですか？ほんまや。Cの言い方なんですけど、エクスピアリっていうね、あの、ちょっとショッピングモールみたいな。はいはいはい。駅出て左の方にあるでしょ。まっすぐ行って、まあ、途中で降りてアンバサダーホテル、ホテル沿いに行って歩いていくとも C ありますんで。近い。まあ、迷ったらもうそのまま道路の方に人たくさん歩いてるから、うん、一緒についていく。そしたらもうそこもう裏技で無料で行きます。電車で行ってんのが、まあ、C あるでしょ。でランドここがあって舞浜駅ここあるってじゃん。はいはい、こういう行き方してるから遠い。だから3駅分ぐらいある。歩いていけばそんな大したことない。あ、そうなの。その距離もね、ちょっと話しながらね。そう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 。でも結構ね、これは本当得するなと思って。歩いて行ける時をした時の喜びやばかった。でかいね。だって持ってくお金が7000円とか8000円で、6000円ぐらいチケットで消えて、飯で1000円消えます。もうリゾートライン使ったらもう何も残りません。確かに。その時にもう舞浜駅着いて。おいしくない？それです。あ、おいしくない？おいしくない？不自由すぎだろ。日本語が。今見てる方はもう覚えてくれればこれだけでヒーローです。そうだよね。はい、雨降る予報、もしくは雨降ってたらどうします？降ってきたら傘でしょ。予報で降るって降ってたら、まず行かないでしょ。まあちょっと渋っちゃうよね。甘いです。甘いの。ディズニーは雨の日でも楽しますんです。まあ、あの皆さんね、楽しみにしているやっぱ夜のパレードがあります。はいはい。夜のパレードがなんと雨の日限定のパレードがある。ナイトフォールグローブって言うんですけど、夜はエレクトリカルパレード、でまんまもう名前ごと違うやつ。ガラッと違うの。衣装も全然違うし、キャラクターがね、カッパとか着てたり、綺麗な服着てるんですよ。しかも多分唯一あの英語版でキャラクターの声が聞ける。
日本で。アメリカが本場だから、本物はあの英語の人なの。そうか、そうか。それの声似てる人を日本で選んでるだけだから。それ唯一多分聞けるのが、まあ、このグローっていう。グローは本当に行ってほしい。行ったらちょっと世界変わる。マジで。でも狙っていけるようなもんでもないな。そう、狙っていけるようなもんじゃないの。大雨すぎてもやばいし、雨の日って風大体強いから。あ、風が強いとパレードやんない。程よい雨じゃないといけない。あ、やっぱりでもそういうとこ考えてんな。気分ブルーになるじゃん。あ、だってわざわざめちゃくちゃ遠くから来る人もいるわけじゃない。それが雨だった時なえるけどね。ごめんなさいで片付けるしかないですよ。でもね、わざわざもう総工費何千万何億かけて、あ、もう別のパレード用意してくれて。すごい。もう曲が180違う。エレクトリカル。ほんと女の子と見たらイチコロだと思う。なにれこいつのもう温まり方がすごい。じゃあちょっと皆さん画像を見ましょうか。皆さんも今貼りますからね。ほら、うわうわうわ、綺麗さ。なんか傘みたいなね。これ今雨に映ってる。うわー、もう超いいね。いや、本当に曲がもうレベチなんで、ぜひこれはね、行って皆さん体感してください。素晴らしい。それこそ本当に途中で思わぬ雨が降ってきた場合、本当マジドヤ顔で、なんて言うんですか、グロい声、グロい状態で、ありとあらゆる状態でもうマウント取れます、皆さん。うわ、これはちょっとメモリ時間ください。いや、いいですか。はい、ということで、はい、まあ、皆さんディズニーのトイレ行ったことありますね。それはあるよ。ディズニーお手洗いしてるとき、鏡ねえなと思ったことないですか。確かにない。で、なくて、まあ、出口の方とかに出口プラス、あの、背中向けにあるというか、もう本当に全然見えない。なんで、もう手洗うとこに接続したらええやん。そうなんですよ。そんな日本語やん。ウォルトさんのね、心遣いで、手って洗うときとかトイレするときってちょっと心がホッとするじゃないですか。かぶり物とかをしてて、それで自分の姿を見て、ふっと我に返っちゃうんですよ。それで次の日とかのこととか考えたり、はい、楽しめなくなってしまうのがかわいそうとか、最後まで夢を体感してほしいということで、あえて手洗いのとこに鏡をつけます。ボルトそんなもん計算してできるもんな。そういう理由で手洗うとこついてないんです。てか鏡見るとすごい人間って我に返るんですよ。わかる。想像してたって、いつに手洗って自分見てたらさ、なんとなく、あ、リアルやな。あ、確かに、みたいな。ね、こんなん見たらもう、すごい。24年間見てるからね。そういうことではない。あ、そういうことではない。はい、ということで、本日も最後の、最後にも、ドカンドするやつ持ってきたので。ドカンドするんでしょうね。もう涙注意です。アトラクションに身長制限があるのはご存知ですか。あるね。やっぱ危険を伴いますので、ちっちゃすぎるとやっぱ入れないんですよ。はいはいはい。めちゃくちゃさ、乗りたくて、で、かつ家族がいてみんな乗るってなって、一人だけ乗れないってなったりすることもあるわけじゃないですか。ありますね。大体家族の誰かが待っててくれるとは思いますけど、やっぱお兄ちゃんとかお姉ちゃんとかが乗ってたらもう相当悲しい思いしますよ。その子に送られるものがありまして、まあ例えばビッグサンダーマウンテンだったら、ビッグサンダーマウンテンチャレンジャー証明書っていうのが発行されるんですけど、なんじゃそれ。ミッキーからのお手紙、サイン付きで、身長もう少し大きくなったらすぐ乗らしてあげますからねっていう。そんなんもらえんの。めちゃくちゃ感動するんです。嬉しい。で、ちゃんとこのダメだった日にちのハンコを押してくれる。やばいの。で、乗れた日のハンコも押してくれる。鳥肌が、これはね、やばいな。すごすぎて俺鳥肌立ってたけど、こいつ脈を抑えてた。想像したらめっちゃ泣けない。普通の遊園地とかさ、身長制限あるじゃん。俺それで子供の頃乗れなくて、いや俺も家族全員が乗ってて、俺すんげえ寂しい思いをしてたわけって考えたら、もうなんかもううわーってなる。うわーってなるよ。ざまざま。そうなんです。この夢とね、希望が満ち溢れたディズニー。皆さんもこの豆知識を持ってよりね、楽しんでくれたら嬉しいと思います。ということで、次また1万ですかね、高評価。そしたらまた1ヶ月内にやらなくてはならない。まあ次はちょっとあの、もしかしたら10分以下になるかもしれませんけど、はいはい、それまでにちょっといろいろ思い出せればいきますけど、俺の情報はガチすぎてネットとかにないのよ。あるやつはあるけど、ネットに書いてるやつははいはいみたいな感じで、俺の中の情報の中の2割以下ぐらいしか入ってない。もうすごいのもガンガン出せるからと思い出したら、ちゃんとメモっておくんですよ。思い出そうよ。チャンネル登録と高評価
よろしくお願いします。お願いします。まあ、ということでね、最後にじゃあお別れの豆知識。ホーンテッドマンションあるじゃないですか、はいはい、途中でさ、なんかさ、逆さになだると分かる、乗り物が逆の反対になる、あーあー、こういう状態になる、あーあるある、あのクライマックスらへん、あそこすぐんとこにさ、骨の犬を抱えてるおっさんの分かる、うん、あー分かる分かる分かる、あの人実はホーンテッドマンションの支配人。えぇー、さよなら、もっと聞かせてー。